マジで今回はやばいですよ。超脂肪燃焼、クエンに止まらぬ汗、魅惑の達成感、あなたの体は唯一無二、その体輝かせちゃいましたか。今回のこのトレーニングは3分間の残酷なほどきついヒートをかっこ全力で動く、これを2セット行う残忍なほどきついトレーニングです。必ず体を温めてから行ってください。運動が苦手な方は無理のないように頑張りまくっちゃってください。じゃあ早速20秒間全力、10秒間休憩、6セット、3分間2セット行っていきましょう。まず最初にバーピー&ジャックスです。しっかりと体幹を固定したままジャンプせずにジャックスとなってます。じゃあ全力でいきましょう。たった20秒間だけなので、その20秒間全力で全力で全力でやっていきましょう。じゃあ残り12秒間しっかりと体幹を固定しながら、今回のこのトレーニングは常に頑張るか頑張りまくるかでやっちゃいましょうね。じゃあ残り2秒間です。 OK です。10秒間休憩していきます。じゃあ続いてはマウンテンクライマーです。肩下げて肩甲骨を開いて、そしてお腹で全身を支えながら足を全力で上げていきます。垂直の山を登るような感覚で、そのまま高み目指すような感覚でやっていきましょうか。もう常に高み目指していきましょうか。じゃあ残り10秒間しっかりと全力で動いて、今確実にそこの脂肪燃えまくってますからね。どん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 脂肪燃えてますから、過去最高の体作っちゃいましょう。じゃあ続いてはジャンプスクワットです。軽くジャンプして、その後スカッとするんですけど、しっかりと下半身の筋肉で支えて、そして下半身の筋肉で持ち上げていきましょう。高く高くジャンプできる人はしていってみてください。マンションの方は下の音が気になると思いますので、できるだけいなすような感覚で筋肉で体をいなしながら、しっかりと体を支えていきましょう。じゃあ残り5秒間、そのままそのままめちゃめちゃいい感じですよ。 OK。じゃあ今回はこの種目もう1セットいきたいと思います。じゃあ追い込みまくる準備はよろしいでしょうか。バーピー&ジャックスですよ。しっかりと体幹を固定して、骨盤だけグラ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 揺れないようにだけ気をつけてください。しっかりとお腹、横腹、下腹、腰を使って骨盤グッと固定したまま、腕立ての体勢とそのままジャンプしてジャックスしていきましょう。確実に確実ね、今どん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 脂肪が燃えまくってますから、燃やしまくっていきましょう。今ね、すでに唯一無二の体なんでね、ほんまにね、あなたの体っていうのは世界で一番なんですよ。その世界一の唯一無二の体をもうちょっと輝かすことができるのがこのご筋トレということなので、マウンテンクライマー行きましょうか。神神実況ですが、そのまま行かせていただきたいと思います。肩下げて肩甲骨開いて、そしてお腹で全身を支えながら、その膝をサガットのごとくガッチャーとね、天高く突き上げるような感覚でやっていきましょうか。ついでにテンション上げていきましょう。ガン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 上がってくると思います。筋トレやってきたら、特にこのヒートってめちゃめちゃテンション上がってきませんか。アドレナリンがバチバチに高まるかららしいんですけど、そのテンションのまま高く飛んでいきましょうか。テンションと一緒に体も上に持ち上げていきましょう。地球をジムに変えちゃいましょう。重力をしっかりと筋肉に当てながら、残り7秒間そのまま高く高く、わかりますよ。マジでめちゃくちゃきついですよね。そのままオッケーですということで、1分間休憩してもう1回ヒートいきたいと思うんですけど、せっかくなのでこの休憩時間使って腹筋やりましょう。やっちゃいましょう。丸々丸々丸 々, 丸々としっかりとお腹の筋肉を使って丸まってみてください。骨盤と腰をグッと地球に押し出すようなイメージ、上半身を全部丸めるような感じなんですけど、しっかりとお腹の筋肉を収縮させることが大事です。水落ちからおへそをキュッと近づけるような感覚で、残り30秒間しっかりとお腹でお腹でお腹で行っていきましょう。じゃあ残り25秒間、もうついでに今回は腹筋、サムネイルとかにも今回書いてないと思います。もうおまけ中のおまけで腹筋、なんかでも予想がつきます。これフィットネスメイトよくやってくれてる方、これですよ、待ってましたっていう感じの声が聞こえてきそうです。じゃあヒートの準備をしていきましょうか。マジでバチバチ系ですけど、まず最初にバックランジからの強キックとなってます。ストリートファイターでいうと A ですね。 B ボタンは弱キックなので、多分そうですね、 A が強キックですね。強キックでできるだけ力強く力強く目の前をバチコーンと蹴っていきましょう。そしたらその分だけ脂肪も一緒に飛んでってくれますので、残り5秒間そのままいきましょう。2秒前1、オッケーです。それでは10秒間休憩して、続いてはクロスオーバー2トゥエルボーです。斜めに丸まる感覚でお腹の筋肉をギュッと収縮させながら、力
力強くキックも入れていきます。もうめちゃくちゃ今美しいですよ、ほんまに。めちゃくちゃ輝いてます。汗で輝いてるとかじゃなく、ほんまにね、努力してる姿というのは世界で一番美しいんですよ。そしてその世界で一番美しい努力という筋トレをすると、あなたの体が世界一、唯一無二の美しすぎる、輝きすぎる体できちゃいますので、作っちゃいましょうか。じゃあ休憩もあとわずかとなったので、バーピーを行きましょう。しっかりと体幹固定だけしてほしいので、骨盤だけグラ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 揺れないようにだけ気をつけてください。しっかりとお腹下腹横腹腰を使って骨盤バチッと整えて、そして天高く飛んでいきましょうか。地球の重力さんがですね、体を抑え込んでくると思います。それを逆らってみてください。そしたらテンション上がってきませんか。めっちゃ楽しくなってきますよね。これランナーズハイっていうらしいです。じゃあ行きましょうか。バックランジ&強キックです。もう今アドレナリンとか出まくってて、脳内物質もガンガンに出てると思います。で、汗もプシャーって出てると思います。しっかりと体幹整えながら強キック繰り返していきましょう。じゃあ残り6秒間です。めちゃめちゃええ感じですよ。めちゃめちゃええ感じ。残り2秒1。オッケーです。それでは10秒間休憩していきます。じゃあちょっと右上に見てもらったら 85% と出てると思います。じゃあ残り 15% ですね。頑張りまくっちゃいましょうか。斜めに丸々、斜めに丸々。マジで過去最高の体に今一歩ずつ一歩ずつ近づいてます。脂肪は燃えて、体が美しくなって、かっこよくなって、そしてミトコンドリア活性してエネルギーバチバチに増えて、ちなみにこのミトコンドリアっていうのはエネルギーを生成する工場と言われてて、生命にはいっぱいあるんですよ。で、それが年齢ストレートとともに低下していくんですけど、このヒートすることに爆上げする。そしたらすなわちめちゃめちゃエネルギー増えますよってものなんですけど、ラストバーピーしていきましょう。しっかりと体幹固定しながら、やるか、やりまくるか、頑張るか、頑張りまくるか、まだまだここから、ここから、諦めたらそこで試合終了ですから。残り1秒。オッケーです。お疲れ様でした。めちゃめちゃ、トレーニングができましたね。自分自身に大きな拍手、そしてナイスと目まくってあげてください。もしチャンネル登録はまだの方は、よかったらチャンネル登録お願いいたします。よかったら高評価の方もお願いいたします。それじゃあまた次回の筋トレ動画でお会いしましょう。バイバイ。